また空き地ほら借りて作れるんです。ここで育つかどうかなんですよ。やっぱり牧草が。あ、本当。ほとんど北海道が輸入ですね。だから広い牧草地にいっぱい育ててやるものなので、こういうのも育ててもいいかなと思うんです。かわいいね。
4月ですけど。葵暑くないの？暑くない？大丈夫？いいね。あったかいんだ、そこね。